1週間前のチャンネル登録者数6500人、現在のチャンネル登録者数4万1000人なんで。どうも、サムライショーです。いや、もうびっくりよ。1週間で3万5000人もチャンネル登録者数増えたもんやから、あれ YouTube バグったかなとか思ってしまうぐらいバブリーな1週間でしたね。本当に改めて最近僕のチャンネルを見始めてくれた人も、昔から僕のチャンネルを見てくれてる人も本当にありがとうございます。これからも動画を出していくので、どうぞよろしく。あっち、久しぶりにこれやったな。ということで、今回は殿堂入りしたボケてにツッコミを入れるシリーズ第3弾をやっていきたいと思います。あと、僕のチャンネルを最近知って見始めてくれた人は、僕 Twitter もやってますんで、よかったらフォローよろしくお願いします。それでは見ていきましょう。これだ。1、2、3。これは偉人の名言っぽいやつですね。人生で一番大事な日は2日あるっていうね。なんかめちゃくちゃいいこと言ってくれるんじゃないですか。人生で一番大事な日は2日ある。生まれた日とかどうでもよくて、結局土日。めちゃくちゃ庶民的やなこいつ。今日の遠足のお弁当持った？うん、とても美味しかったよ。早弁のスピード終わっとる。壁に耳あり、障子に目あり、僕はえなりだよ。いや、距離感終わっとる。主人公を選択してください。主人公のバリエーション終わっとる。いや、投げたお前が取ってこいよ。うざい。覚悟はいいな。いや、怖いな。何されるん？風ですね。いや、信用できるかい。いや、これ風で集まる人数ちゃう。これは結構昔問題になってた、アクセルとブレーキ踏み間違えてなんかコンビニに突っ込むやつですね。そして犯人の動機が40代女性、お嫁に行きたくてパニックになっていた。焦るタイミング間違えすぎや。叩くと思ったやろ。なんやねんこいつ。俺を求めよ。こんな先生学校におったらおもろい。この中に吉田さんのセーラー服を盗んだ人がいます。お前や。バトルして負けた。最高やないか。これはクレームの対処法みたいなやつですね。こちらは常に冷静に、相手が興奮している。ああ、確かに。これはお客さんがもう興奮状態に入っとるから、応対者はちゃんと冷静に対処しなきゃいけないですよね。商品がまだ来ないぞ。お黙り。前も興奮しとるやないかい。ただいま発送の準備をしておりますので、もうしばらくお待ちいただけないでしょうか。うわ、急に冷静になった。除夜の鐘。あかんあかんあかん、おばあちゃん除夜の鐘にしたらあかん。ちょ、やめて、やめてあげて。おばあちゃん死んじゃう。あー、やばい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 。めちゃくちゃやばそうな人に後ろから首つかまれとる。これ多分窃盗犯とかっすよね。やばいって。死にたくなければ喉に詰まった餅を出せ。めっちゃいいやつ。やあ、本当に今日で退院ですか。お前今すぐ退院延期しろ。